ビすごいデオ。お母様のお作りです。ねえ、すごいよくできてる。音左は大丈もう一回。夫？はい。これでお家で練習してたんだ。うんすごいね。うん落ちないようにちゃんと工夫しかしてあるから練習いっぱいできるね。うん。じゃあまたこれで。こうなっちゃう。うん。こうなっちゃう。こうすると、うんってなっちゃう。だから、うんこうやって取れない。ねえ、もう落ちないもんね。取れない。結んでるんだもん。うん。またじゃあそれでまた練習してみて。ね。はい、お願いします。